今シーズンから選手全員がプロ契約を結び、1年での JFL 復帰を目指す栃木ウーバー FC が今日から始動しました。栃木ウーバー FC は昨シーズン JFL で最下位となり、5部にあたる関東リーグで今シーズンを戦います。今シーズンは選手27人全員とプロ契約を結び、1年で JFL への復帰を目指します。チームの本格始動となった今日は、佐野市の運動公園でプロチームとして初めての全体練習に臨みました。昨日までは会社員として働いていた選手もいて、これまでは主に夜チーム練習を行っていました。昼間に練習できることがありがたいと、初日ながら早速午前と午後の2部練習を行いました。選手18人が新しく加入し、酒井洋二監督はそれぞれのポジションに J リーグ経験者など要となる戦力を補強できたと話します。補強の目玉ともいえる J1 と J2 通算58得点のフォワード森島康人選手もチームに溶け込んだ様子で汗を流していました。常にやっぱ動いて、常に裏を取って、引きつけたりとかっていうのもありますし、ゴールは絶対宿命だと思うんで、しっかりそれに2ヶ月あるんで、しっかり自分も上げていきたいなと思います。経験豊かな選手が来てくれて、ただやっぱりそれだけでは勝てないと思いますし、やはり本当にチームが一つになって戦うことが勝利への近道かなっていうのを思いますので、ここからしっかりチームワークを深められるように頑張りたいなと思います。